はい、ダークソンです。こちらがですね、皆さんこれが最後です。さようならさようならという真岡事件の電話交換集のメッセージが書かれてます。なんでここ猿払村浜猿払にこのような火があるかと言いますと、実はですね、北海道と樺太の間は電話通信海底ケーブルでつながってたんですよ。で昭和9年から39年の間、30年間猿払村浜猿払は陸揚げ地の中継地点でございました。でね、このようにマンホールがあってですね、こっからね海底ケーブルつながってたんですね。で、直線距離で言ったら稚内の方が近いんですけど、なぜこちらの猿払村浜猿払が中継地点に選ばれたと言いますと、潮の流れの影響なんですね。そっか。で、このようにケーブルがね5本ありますね。全長が94海里、105、99、95、87海里。敷設年月日が1943年とか34年とかですね。これがね、海底ケーブル展示されてます。5本。終戦にもかかわらずですね、樺太の真岡にロシア軍が攻めてきたんですよ。ソ連軍かな、旧、でそれに恐れてしまった9人の乙女、電話交換士ですよね、がね自害、自殺してしまったんですよ。そういう悲しいあるんです。で、本当は稚内の方に氷雪の門とかねあるんですよ、記念碑ね。で、なかなかこっちの猿払の海底ケーブルつながってるっていうのはあまり知られてないようなんで、私ダークソン訪れてみました。はい、以上で終わります。はい、こちらがね、猿払の王子の森っていうところに来ました。一応車で入ってくることできるんですが、なんか芝生の工事しそうな感じしますね。